日本の、立地条件というか、日本には四季がありますね。その四季っていうのは、こう世界にどこでもあるようですけれども、独特のはっきりとした四季っていうのは、やっぱり日本が一番こう、クリアじゃないかと思うんですね。で特に江戸のもっと前ですね、琳派の時代っていうのはもう約、700年の歴史の中でもどんどんこう一つの四季っていうものを意識して羽で花であったり何であったり表現しているんですね。でそこでアーティストが生まれて、そこで感動を受けて、そこが絵画なり模様なりということ、それがこう日本の特徴っていうのか、一つの資源でもあるわけですね。そういうものはこれからもこれは過去の話ではなくて、これからもずっとあるのが日本の特徴だと思うんですね。で、四季折々という言い方ありますけれども、日本がある意味でその四季を楽しむっていうことよりも、逆にその宿命的で、その春が来れば必ずその次には夏が来る、暑い夏が来る、暑い夏が終われば秋が来るという、もう確実にその四季を味わうことになる。それで生活全体がこうそれに応じて変わっていくわけですね。その中に典型的に昔で言うと着物から今に至るまで、そういうものに忠実に表現してきたのが日本人の感性であり、日本の特徴だと思うんですね。それは大変ありがたいことだと思います。もう四季のない国もたくさんあるし、実際に感じて、もう嫌でもその暑い夏が終わって、寒い冬が必ず来るわけですから、いつまでも同じ服着ているわけではなくて、そうですね、着物ならば一重になったり、いろんな、ね、方法で、しつらえも全て変わるという、こうトータルで四季を忠実にその生活感というんでしょうか。だからそこが一つの独特の日本の文化が生まれたと思います。基本的にはこう自然というのが、お庭にしても何にしても、こう独特の自然を、アートというのか文化にしているというのが日本人のこう特徴というか、いいところかな。初めてパリコレクションをやりましたのが1978年なんですけれども、自分自身の生き方を見せることが大切なんです。だけど自分自身は何かというと、やっぱり日本人なんですね。日本のルーツは何なんだろうということから、その原点に始まりまして、原点というとやっぱり中国からの伝来とか、そういう異文化が日本に入ってきて成長したと思うんですね。ちょうど私が中国上海北京に行った時は、誰も周り行ったことなくて、何の情報もなくて、行きましたら文革の後でもう思う中国ではなかったもんですから、音楽に出会ったんですね。で見るものというより、こう聞くっていう、音楽っていうのは見えないもんですから、自分の世界を作っていかれますよね。そんなでその音楽に出会ったっていうのが、私自身の、東洋の始まりかなと思います。で大阪万博っていうのはもう世界で万博でも一番こう入った、もう人気だった番組、万博なんですけれども、世界とのつながりはおそらく東京オリンピックもそうですけれども、大阪万博が大変こう大きなその影響、ファッションだけじゃないですよ。皆さん全員に、日本人そのものが外国との接点というのは、私初めて外国人を見たとかね、例えば綾戸智恵さんなんかは、中学生だったっていうんですけど、初めて外国人と英語で話した。それでアメリカに行ってジャズをやったって。だからいろんな種類で、いろんなね、それぞれの感じ方とか出会いがあったわけですよ。大きな出会いが
万博かなと思うんですね。で今あちらに大阪万博がありますけれども、これって本当にあの当時は超ミニかロングかパンタロンかっていう典型的なファッションの過程で作った。でブーツ、ストレッチブーツは私うちも今でも特徴でずっと作ってますけど、なんかもう実験的ですよね。できたっていうのはすごくいいチャンスに恵まれたなと思いますね、うん、でこういうことができたのはやっぱり建築家と組んでやったんですね。建築家からのお話、建築はできたけど実際に使うのは人なんだ。で、コンパニオンのユニフォームがもう建築の様子ができた後からコンパニオンが出てくるんで結構大変なんですけども、やっぱりで建築家もやっぱり新しい挑戦をして、でそこに同じように、建築とファッションって異業種ですけど実際は一体化ですよね。1978年ぐらいだったかな、田中一光先生と一緒に食事をしている時に日本人が日本をデザインしようよってなったんですよ。その時になんかとっさに私は漆ってもう口から出てきちゃったんですね。で漆イコールジャパンっていうことなんですよね。だからジャパンをデザインする、日本をデザインするにはもう漆って、で陶器はチャイナって言いますよね。だから漆ってもう言ってしまって、漆を使って、何ができるかっていうので日本の、折る畳む重ねるっていうことで切りだめっていうんですけど、もうそこにその蒔絵を描いて、人間国宝の方々が残してますけども、そうじゃなくて、一番シンプルに使える漆を作りたいと思ったんですね。日本の感性って合理的なんですね。畳にしても取り替えたり障子にしても取ればバーッとこう広くなったりとか、その何て言うかな、四季を楽しむわけですから、それこそ年中家の中も取り替えるわけですよね。日本人はよく研究してるっていうか、それは四季があるからかなと思うんですね、四季があるのと それぞれにその自分の生き方を表現できるっていうか、お客様がいっぱい来るのもいつでも準備ができるっていうか、合理的ですね、日本の感性って。西洋と日本のものと何が違うかっていうと、違うからお互いに魅力があるんですよね。で西洋の文化っていうのは左右対称なんですよね。日本はアンバランスで目の文化なんですね。目で感性をバランス取っていくっていうか、だから数字の世界、数字に出てこないんですよ。大変感覚的な世界だと思う。こういうものを改めて見直してもらいたいなと。今日本人が日本のことをよく知らないっていう、はっきり、それ全てではないですけれども、もっと日本のことを興味持って知るべきだと思う。そのチャンスが今かと思うんですね。身近なものイコール日本の、伝統的なものとか、日本にはもっといいものがたくさんあったり、日本発見というのかな、そういうものが今チャンスですよって。だからアンドレ・マルローさんってフランスの文化大臣をされた方ですけども、日本にはねもう素晴らしいところがいっぱいある、外国人から見るとよくわかるんですよね。で、おっしゃったのが伊勢神宮と那智の滝だっておっしゃったっていうふうに、もうポーンと分かりやすく言ってくれる。それ以外にも他の方だったらもっと どんな発見してるんだっていう、そういう目をね日本人が持つべきかなと思うんですね、
例えば過去にみゆき族とかなんとか族ってね、なんかちょっとしたことが流行っていくわけですね。だから面白い流行り方、たけのこ族とか、なんかね、不思議な流行り方するのが、どっからこうなったのかしらっていうような、で、まあメイクであったり、ルーズソックスであったり、なんかこう、いろいろこう、あれあれよっていうで、なんかこう、若い人たちのが共鳴するっていうのかな、っていうようなことが、日本独特の文化が、ここには始まるような要素があるんですよね。ここがなんか、うん、他の国にはないし、それ逆に影響していると思いますけどね。うん、だから今は逆に、鎖国の時代で外国からの影響ではなくてね、まあ、日本のなんかこう、不思議なものが出来上がって、新しい文化ができると、それは世界に影響するようなことができたらいいなとは個人的には思っておりますけどね。